ファンで阪神優勝がトレンド入りしてんだよ。何年経ったら阪神優勝するんや。阪神優勝したら号泣するんだろうな。来年は阪神優勝頼むで。誰や今年は阪神優勝言うたやつ。二軍は阪神優勝しそうやね。不景気の日本を救うのは阪神優勝なんやで。虎年こそ阪神優勝やと思っていた今年、トレンドに阪神優勝があってくさ、史上最短の歴史改ざんやろ。ヤクルトより先に胴上げしてるので実質阪神優勝。これ野球知らん人が見たら阪神優勝したと思うやろ。阪神優勝がトレンド入りか。ここまで来るとかわいそうになる。来年143試合無観客にしたら阪神優勝しそう。阪神優勝がトレンド入り。ほんまに阪神ファンは野球が好きすぎるわ。あかん、阪神優勝してしまう。もう阪神優勝でいいでしょ。トラホー。